またそれはファンタジーのお約束である王朝交代で解決する問題でもない。ただリセットするだけ。定期的に先ほど申したような問題点が極大に近づくにつれて定期的にリセットして目線をそらす、視線をそらす問題からみんなの苦しみの責任者出てこいと王朝やね、普通。ところが王朝交代で前の王朝悪かったっすよね。目線そらす。それは政党政治でも一緒。そんなもので解決するわけないと賢者は言う。しかし解決を急ぐ者はそれが単なる視点ずらし、視点ずらしに過ぎないと分かっていても、しかしながら王朝交代が最も有効な手段であって、適切な解決ではなくても、時期を選ばよろしいというわけであり。しかしそんなものが究極の解決なのかねと言ったら、あなたは学者だと言われた。実際そうかもしれないが、そのあなたの心理が、一体は誰を逆らうかとも言われる。無事にどやされてしまう。しかし、王朝交代、それが出した金目だらしだ、甘えたじゃ金はなかなかって。その前たちの子供っぷりが解決しないんだって。そもそも現在者たちは未成年だったのかねって、その精神病患者だったのかねって言われる。どうだ、そんな奴らにいつまでも停滞していいのか。電柱への迎合、そのうちの一つが王朝交代だよって言われる。ならば庶民を殺してくだされと賢者は武神王から言われる。それはあなたたちの役割だと賢者は言う。武神は答える。故に王朝交代なり。でも真実知りたくて旅を始め、真理に近づいた4人の若者はこの争点を知ってしまった。